この先が森のある地域みたいですね。この機械生命体は王国とか王様って言ってましたね。奥の方に城らしき建造物が見えましたし、ちょっと行って調べてみましょうか。生命体の言うことに耳を貸しちゃダメだ。あのお城にはどうやって行けばいいんでしょうね。さっきの機械生命体たち、王って言ってましたね。機械にも忠誠心が芽生えることなんてあるんでしょうか。
にも王様が住んでそうなお城ですね。敵の攻撃に気をつけましょう、トゥビー。分かった、ナインエズ。え、今何て言いました？分かった、ナインエズ。え、違いますよね、もっとこうナインズ的な発音でしたよね。黙って敵を倒す。もう
これが王様。トゥビー、あれアンドロイドだよ。しかもあれはヨルハタイプじゃないか。ヨルハ特殊指定機体を確認、破壊を推奨。破壊？どうして？ナインエス、行くよ。トゥービー。バンカーよりトゥービー、ナインエスへ。指名手配中である A2 のブラックボックス信号をこちらで探知した。お前たちの前にいるのは敵だ。でも、あれは…奴は脱走兵だ。何体もの追撃部隊を破壊している。うかうかしていると殺されるぞ。どうして裏切ったんですか？裏切ったの司令部だろう。トゥービー、追いかけましょう。逃げたか。バンカー、こちらナインエス。司令官につないでください。バンカー了解。司令官に接続します。司令官、ターゲット A2 の破壊は失敗しました。そうか。しかし二人が無事でよかった。あれは非常に危険な個体だ。部活に近寄らない方がいい。司令官、脱走って一体何が？その情報は機密事項になっている。教えられない。そうですか。トゥービー、何？パスカルのところに A2 の情報を聞きに行こう。何か知ってるかもしれない。わかった。パスカル、こちら 9S。 おお、ご無事でしたか。うん。それより
君に聞きたいことがあるんだ。聞きたいこと？何でしょう。通信はダメだ。直接聞きに行く。わかりました。敵の侵入を防いでいたゲートを開けておきます。そちらから村に入れるように手配しますね。